はい、皆さんこんばんちは、アポロンです。今回もモンスターレースプレイしていきます。で、前回はこの何だっけ、リュートタウンかな、ここで優勝して、このこっちですね、ルーキータウン、こっちの大会の参加の権利を得たっていうことですね。こっちか。だからその優勝商品を受け取って、なんだろう。なんかおばあちゃんか、お母さんかから預かった懐中時計を取り戻すということですね。はいはい、あれあれ。参加して、早速レース。お、久しぶりだな。優勝したけどな。全然大会に顔を出さなかったのはなんでなんだろうか。さあ、大会の連戦というか、見てなかった。ちょっと待って。見てなかった。あ、スナッチ芝生。短いな。これはまあ楽勝だろう。これはダメだろ、こいつ。ジャンプが得意なやつだから。全然楽勝。で、次が芝だから。坂はパワーあるからな。全然差がつく。で、次がなんだ。二つしか覚えてないという。あ、雪か。氷。全員出したい。まあ、小次郎は絶対出したいんですよね。レベル上げたいんで。お、やるな。え、こいつがこんなに追い上げてきてんの？そんな強いか、こいつ。めっちゃレベル高いとかかな。サトシのピカチュウ的な。お前もうライチュウにしろよっていう、あれかもしれない。ふわふわ。やばいやばい。結構追いつかれてきた。なんだろう。最後なんだ。あ、小次郎いけるな。これは勝つな。あとはシャドウを最後に出せれば完璧です。まあ、シャドウも最終的にはいなくなるような気もするけど。よしよし。こんな感じで、ね、余裕だろう。沼、なんか長くなった、1個増えたやっぱ。沼焼き、あとバランスか。この次にシャドウ出して、ニャントラは石だから、どうなんだろう。あ、え、負けてる？パワーの差かな。あいつ石が得意なはずなんだけど、普通に負けてる。基礎能力の差かな。ふわわ、ダッシュ。おー、めっちゃ違う。全然違うぞ。で、次が石畳だったから、ここで巻き返してくれた。まあ、トップスだから大丈夫だろう。あとは、皇帝と小次郎か。出てないの。なんだ。おお、大丈夫、大丈夫。ダッシュ乗るかな。ここら辺は。お、あ、こいつか、8か。強いな。小次郎に任せよう。ちょっとトップスのスタミナが心配。追いつけないか、ダッシュ使っても。ジャンプ。ここはシャドウ。光線ダッシュ。あ、もう勝ったな、これは。これを追いつくのは、なんか早くないか。これで。トップス。やばいやばい。追いつかれてくる。あ、こいつか。こいつか。でもダッシュで。
最後に。よっしゃ。あ、危ねえ、危ねえ。あいつめっちゃ強いな。あのカブトムシめっちゃ強いわ、ほんと。スナッチ。お、増えてきたな。スナッチ、草むら、バランスいけるか。あ、回復させるの忘れてんな。35しかない、スタミナが最初から。なんだこいつ。なんだこの走り方。温存しないとダメかな。大丈夫か、大丈夫、大丈夫。でもめっちゃ速い。あ、草得意なのか。なんだこいつは。気持ち悪い。うわわ。結構強いな。お、なんだ。何やられたかわからないんだよな、この交代画面にしてると。何を食らったかわからないっていう。結構相手酷使してくるよな。3体ぐらいで回してくるからな。大丈夫かいって感じだけど。うわぁ、これトプス、これ、回復させてないのやばいかもな。石走れるのこいつしかいないから。でも頑張ってくれてる。もうトップスには頼れないぞ、お前ら。超音波？超音波覚えたのか。トップス兄さんに頼れませんよ。うわわ。あと、あ、なんだろう。石が来ないことを願いながら。小次郎が出てないかな。シャドウと小次郎が出てないか。みんな傷ついてんな。ここ小次郎でいいだろう。うわぁ、もうあれか。あ、体力ないな、みんな。疲れてるから、連戦で。あ、皇帝の場面も来た。もう走ってたっけ？あ、走ってんのかな。あ、最悪シャドウが。さあ、最後なんだ。あ、俺は勝った、勝った。意外に苦しまなくなってきたんだよな、なんか。前まで結構負けてたんですけど。なぜか大会が進むにつれ負けづらくなると。進化しないかな。ちょっとこれ、あ、来た。なんかやる、多分こいつ最後のところでも絶対試合するし。こいつとそんな戦ってもなって感じだけど。あいついいやつなんだよな。さあラスト、ラストというか決勝戦、決勝戦いくぞ。長い長い。最後ハードルか。馬ハードル、焼け跡草むら。ハードルが結構多いな。トマトか。トマトか絶対なんか、シイラか、クラケンだった。あんまり差つかないんだよな。どうなんだろう、トマト。あ、まあまあいけんのか。トマト体重そうだけどな。次が、よしよし、これはいい。小次郎に行ってもらうか、次は。芝だから。草。なんかすごい相手出してきてくれよな、こいつもライバルだったら。威圧感のあるモンスターを。しょうもないんだよな。相手の持ってるモンスターが。うわわ。まあまあな。若干勝ってるか。ここら辺はもう全然覚えてないけど。まあ行ってもらおうか。シャドウも体力ないしな。ただダッシュでちょっと。
早く切り抜けてほしい。最後もバランスだから。どっちかでシャドウかフワワに行ってもらわないと最後は。ようやく半分。トップスガンガン行ってほしいな。体力まだまだ。いるか。さすがに、そんな差ついてないんだよな。敵は見えてないものの、結構近くにいる感じ。わ、焼け跡。最後、フワワになるかな。トップス行けたか。トップス行ったらよかったな。どうだろう。ああ、よかったよかった。これはラッキー。あ、ミスったミスった。あ、やばいやばい、ミスったミスった。やばい、最後のランナーなのに。うわぁ、なんだ、すげえの出してきた。雲みたいなやつ出てきてる。なんだ、こいつ。よし、いけるいける。うわぁ、こいつか。こいつめっちゃ強いかな。フワワの体力絶対持たないから。ある程度走らさないと。こいてくれ。ここ、ここ。やばいな、ダッシュないからな。最後に後転も出したいんだけど。うわぁ、負ける負ける、マジか。マジか。体力大丈夫だ。まさかの スタミナ切れで、ハードル止める奴がいなくなるっていう。あ、勝てる勝てる。ダッシュ。こう手出せる。あれはあるな。あ、もうセーフティーリード。よしよし。優勝。もうさすがに経験値多いな。パンパカパーンって自分で言ってんのかな。ボルサリーノ。あ、三軍だったのか。三軍ってすごいな。相当普通差あるけどな、三軍と一軍だったら。うん。回復して、あのチンピラたちに、これを渡して、懐中時計を返してもらうか。ショップにいるんだよ。来た来た。完全な犯罪者だな。なんだ、恋人同士やったのか。夫婦やっと帰ってくれたって。結局盗んでいってるけどな。感心してた割には強奪していってる。で、これを渡しに行くと、マンションに住んでんだよ。こっちこっち、ここだな。こいつ、これだけか。これだけか、こいつ。うん。なんもなし。はい。ということで、今回の動画はこれで終了したいと思います。ご視聴ありがとうございました。今回の動画、面白いと思った方は、高評価とチャンネル登録、あと動画説明欄にある Twitter のフォローもよろしくお願いします。では、また次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。